どうも、竹陽です。いつもだったらここで動画が終わるんですけれども、今回エアウルフのフライトバージョンを作るにあたり、ちょっと操作がやはり普通の車とは違いますので、その使い方、あと注意点等を、解説したいということで、録画しております。コンテンツマネージャーが必要になりますが、まず元をダウンロードして使う前に、設定を変更しておく必要があります。まず一つ目ですけれども、アセットコルサの、インストールされているディレクトリ、フォルダですね、の中の、このシステムの中の CFG ですね。CFG。で、ここの中に options.ini というファイルがあります。これです。はい。このファイルを開いてみて、一番上にオートフリップリカバリーってありますが、ここ1になっていると飛べませんので、0に変えて保存します。で、普通のゲームに戻すときは、またここ1に変更して、戻していただく必要がありますのでご注意ください。フライトバージョン、地面を離れるモードを使うときは、このオートフリップリカバリーっていうのを0に設定します。これが一つ目の注意点です。はい。で、もう一つの注意点は、ハンドルコントローラーでも操作はできるかもしれませんが、フォースフィードバックが強すぎて、怪我するかもしれません。あと操作が非常にしにくいので、今回のモッドに限っては、パッドですね、ゲームパッドをお使いになることをお勧めします。が二つ目です。で、あと、三つ目、そのパッドなんですけれども、ゲームパッドを使われている場合、操作ですね。このカスタムシェーダーパッチにある、このゲームパッド FX っていうのを設定されている方が結構多いかなと思います。ここですね。ここです。アクティブってなってますけど、ここのところのチェックを外して、ゲームパッド FX を無効化してください。ここが有効になっていると、操作がしづらくなります。はい。このチェックを外す。これが3つ目です。はい。この3つをまず設定していただいてから、エアウフのフライトバージョン選択して、トラックを選択して、進んでいきます。次に操作方法になります。エアウフ起動すると、最初エンジンがかかっていません。こういう状態です。で、視点がですね、いくつかあるんですけれども、通常操作するときは、後ろのチェイスモードビューの2つ目かな。このぐらいの距離のところが一番操作しやすいと思います。そしてエンジンをかけるのは、エクストラ A ですね。オルトキーをしながら、点キーの7を押します。はい。これでエンジンがかかります。で、飛ぶ方法はですね、ここからギアを3速まで上げます。そしてアクセルをオンで前に進みます。はい。この状態で4に上げると上昇ですね。で、3から2に落とすと下降です。はい。4ですね。で、安定している状態で3に、ギアを3にすると、ホバリングした状態になります。1にすると一気に下がって、5にすると一気に上がるっていう、そういう風になって、真ん中の3が基本で、上が4、5が上昇、2、1が下降です。で、アクセルが前進、ブレーキは、後退です。ブレーキじゃなくて後退になります。で、スピードを上げると、これですね、20キロを超えるとタイヤは自動で収納されます。で、このままアクセルオンでずっと、で、右にハンドルを右に切ると、ヘリコプターも右側に旋回します。もうちょっと上。で、左に切ると左側に旋回します。で、例えば着地するときですけれども、減速します。ブレーキで減速。で、2にして加工して3に、4に。で、少しずつ下に下ろしていきます。で、この時左右に動かすときは、サイドブレーキを引きながら
サイドブレーキを押しながら左右にやると、回転しないで左右に移動するモードになります。最後着地の直前で微調整するときぐらいしか使わないんですけども、できます。サイドブレーキを引かずにやると、この機種自体が右左に向くようになります。はい。この押したまま、サイドブレーキを押したままやると、左右に、方向を変えずにですね、左右に移動するようになります。はい。後ろへ、もうちょっと後ろ。で真ん中に行きたいときは、移動してですね。もうちょっと、こうかな。はい。で、よいしょ。で、少しずつ下げていきます。ですね。はい。これで着地します。着地したら、ギアを1かニュートラルまで戻してもらうと止まります。こんな感じです。はい。で、もう一回4、3が4ですね。3で上がって4だと上昇します。はい。これがまあ基本的な使い方です。そして、エアウルフなので、ターボを使った高速飛行も可能です。まず速度を100キロ以上に上げます。今、もうちょっとですね。これで100キロになりました。で、ホーンボタンを1回押してもらうと、こうですね。はい。で、ホーンボタンは1回押すとホールドされますので、押し続けなくても大丈夫です。で、高速飛行しているときは、アクセル踏み続けると限りなく加速してしまいますので、ある程度加速したら離しても大丈夫です。で、左右に曲がるときは、右とか左とかに切ってもらうと、こんな感じですね。旋回することができます。遅くなってきたらまた加速すると、こういう感じですね。で、ブレーキかけると、急速に止まります。100キロを切ると、通常モードに戻ります。100キロを超えると、また、ターボモードになります。こうですね。で、この時も、ギアを3速より上に上げると上に、3速より下にすると下降します。ここは、通常の時と変わりません。で、最後が、宙返りなんですけれども、かなりちょっと操作難しいですが、うまくいかないときは何名か試してください。これは簡単で、単純に6速にするだけです。どうだ？あ、これは比較的うまくいったかな。で、宙返りが終わったら5速に戻す。ちょっとこれね、ガタガタしてしまうのはしょうがないんですけども、5速に戻します。で、もう一回6速にすると宙返りに行きます。比較的飛行高度を上げた方が、成功しやすいと思います。あと、宙返りして戻ってくるときにですね、高さがないと地面に激突してしまいますので、ある程度の高さを持って宙返りをしてもらうとうまくいくかなと思います。まあ、これはちょっとお遊び的な機能だという感じで見てもらえれば嬉しいです。はい。飛行高度を上げて、安定した状態で6速に入れると、こんな感じですね。これ綺麗ですね。はい。こんな風に宙返りをします。さっきのをリプレイしてみると、こんな感じになります。こうですね。ということで、いろいろ試してみてもらえたらと思います。今回は以上になります。